あゆなです。今回も実況やっていきたいと思います。はい、ということで今回も続きからやっていきたいと思います。これね、スライムの飾りなんか思いついたんで作りました。んで、そういえば前回ね、新しく衣装部屋を作ろうみたいな感じになって2階をね作ったんだけれども、あれだな、思ったよりもちっちゃい感じがするから、この辺ちょっと、まあとりあえずだけど、まあ作ろうか。ん、入り口の邪魔になるかな、大丈夫大丈夫か。じゃあまあこの辺にポイッと、んで壁を、間違えた、必殺技出すとこやった、こんなとこで怖っ、ビルダーって怖い。よし、まあちょっとだけね、寝室の前邪魔になるかもしれないけど、多分そのうち移動させるはずなのでしばらくちょっと我慢してねってことで。ん？ここは床あるね。よし、これでとりあえず藁の扉がいるでしょ。あとは藁の扉、あ、2個いる、あ、2個いるね。焚き火1個、クッション椅子2個、下手台、下手台は上にあるやつを壊して下ろしてくればいいか。じゃあちょっと、よいしょ、とりあえずはないかどうかを、収納箱はなかったね別に。作るで、焚き火1個と、よいしょ、で、藁の扉が2個、お、3個もあるやん。で、あとはクッション椅子2個、衣装部屋ね、衣装部屋なんか前と呼び方が違うような気が、一緒かな、あのメルキドの時と。で、あとは、あ、これ下手台ね、これを壊して持っていこうね。今回いるもの少ないね、結構簡単にできそう。下、ここよね、でかいとこ、ほい。で、どういう配置、あ、焚き火があっちでクッション椅子が2個、まあそりゃそっか、よいしょ、1個だけあっこにボンってあることはないよね。ほ、ここに置いて、で、お、なんか空腹で倒れそうらしい、これを取り出して、3つも取り出してしまった、まあいっか。へい、ここと、ここどうよ、キラーン、設計図、素敵な衣装部屋が完成した。で、ちょっとね、下手更衣室が完成した。下手更衣室だって前って別に作りおらんかったもんね、なんか座ったわじゃあとりあえずちょっと目玉焼き食べとこう。よし、うわー、みんなゾロゾロ来た、ゾロゾロ来た。んで、あの L にね、 L に話しかけたいんだが、ちょ待ってくれ、作ったよ。ああ、アイナ様、遠い、病というのは恐ろしいものですね。しかし不謹慎かもしれませんが、私はとてもやりがいを感じています。病状が軽くなった時のあの笑顔、病気が治った後の嬉しそうな姿、病と戦うことは辛いことかもしれません。でも私はそんな患者様を見るために頑張ります。え、衣装部屋作ったんだけど、お、すごい、作ってるよ、めっちゃ。お、あ、なんか綺麗な服になった。前の時はさ、ただ単に衣装部屋やって、みんななんかさ、ピリンがすでに作ってくれとったやつをタンスの中から取ってきよったけどさ、今回自分で作るんや。自分で作って着るって感じ。すごいね。みんなすごいわ。
で、ちょっとあの、何話してんのか知らないけど、エルノがさ、あのなんか、クエストじゃなかったみたいなんだ。はぁ、なんだよ、アユナかよ。気安く話しかけてくんなよな、まったく。何それ、何様だよ、いきなり。いや、実はな、魚を釣ってきてもらったのは良かったんだけどよ。俺じゃうまいこと魚を調理できないことに気がついたんだ。たく最近すっかり忘れたぜ。俺たちがものづくりに力を失っていたことをな。忘れるぐらいなら作れるんじゃないか。アユナ、俺が設計図を書くからさ、魚を料理できる調理部屋を作ってくれよ。なあ頼む。こうしている間にももらった魚の目がどんどん濁っていってんだ。そこで普通に焼けばいいんじゃないの。俺のノリンの設計図通りに魚を料理できる調理部屋を作ってくれ。ノリンの設計図を手に入れた。なるほど。え、てか調理室ができたら魚が調理できるの？場所がないからできないだけですか？じゃあやっぱりこの場所使うしかないのか。ノリンの設計図。あ、いい感じかな。とりあえずじゃあここに作っていこう。ん？これさ、壁の外側になんか置いてない？何これ？壺。壺二つ。んで？壺二つに焚き火一つ。料理用焚き火一つ。あ、こっちに持ってこんといかんのか。生け花一つ。なんで調理室に生け花がいるんだ。木の机三つ。クッション椅子二つ。藁の扉一つ。収納箱一つ。藁の扉、そっか。とりあえずじゃあ、土を積み重ねていっておこうかな。なんか落ちそう。大丈夫か私。大丈夫か私、知らんがなってね。よいしょ。これで、とりあえず、周りを先にやってって、ん？違う、ここ扉だ。ここ扉だ。よいしょ。あ、拠点を狙うモンスターが。とりあえずここだけ開けといて、ね、壺を置いてからそこは閉じなきゃ、通れなくなってしまう。この下のさ、患者たちの吹き出しがめちゃくちゃ邪魔なんだけど。お、んで？じゃ、扉先につけとこうか。持ってるからね。よいしょ。ん？ずれてない？ん？ずれてる？あ、ずれてないのか。なるほど。そこに壁を作ってないから、ずれてるように見えるだけだね。オッケーオッケー。で、あと、壺二つと、よいしょ。壺。料理用焚き火は下から持ってくるとして、あと、この辺いるもの。ベンチはいらん。木の机三つ？三つか。じゃあ、これを、まあ、三つ作って、はい、これで。あとは、壺二つね。わざわざ飾りまでつけなきゃいけないのか。ほんで？え、収納箱もいるんやっけな。あ、持っとるね。で、あとは、ん？あと何がいるんだ？生け花とかなかったっけ？生け花一つ。これ。で、焚き火もいるんやね。焚き火。焚き火は、ん？どこ？これか。青い油がない。なんてことだ。まあ、その辺でまた、とりあえず、壺を設置して、よいしょ。んで、壺設置して、ここにちょっと土を置いて壁を完成させよう。あ、完成してない。ちょっと待って。はい、これで。扉の位置合ってるよね。合ってないのか。あ、そっかそっか。明かりを置いてないから空き部屋すらできてないのか。じゃあこれで机3つで真ん中に行けばな。収納箱あれどこにあるの。あ、一段上。上一段これいらないんだ。よいしょ。こういうことで、ここに生け花。
ふんふんふん。オッケーオッケー。ちょっと暗くなってきたから一回寝とこう。で、一旦寝て起きて。びっくりした。びっくりした。そういうことになるのか。いきなり壁にぶつかるんだな。まあ、しょうがないだろう。じゃあ、その辺で、スライムを倒してこようね。スライム、スライム。一匹だけでいいんかな？一匹だけっていうか、青い油一個だけだったっけ？ん？何のために？何のためにいるんだ？あ、焚き火がいるんか。一個だけでよかったね。うん。オッケー、オッケー。じゃ、これで、これで、そっか、取り出せるんか大丈夫やね。よいしょ。焚き火を一つ作って、はい、1個作った。よいしょ。で、収納箱は、持ち物。これか。これを取り出す。ん？そんだけ？ここの2つのは何？椅子だ。クッション椅子。あれ？クッション椅子私作ってないじゃん。何やってんの？クッション椅子2つ。どこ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 、なんかどんどん施設が整っていくね。はい、クッション椅子2つ。 OK。 ほんであれね、上で全部つなげていってるから結構ね移動楽なんだよ。で、ここの上にポンと焚き火、焚き火どこって、あそこね。ここで、あ、合ってる？ここ？ちょっと待って。ここか。オッケーオッケー。空き部屋が完成した。とりあえず空き部屋が完成した。で、あとここにクッション。あ、なんだ。てか、上に乗せれるんだ。家具の上に乗せれるのね。まあ、机の上歩けるぐらいだからそうなのかな。ってことはなんかさ、こう、部屋を作って、で、なんか椅子とかを積み重ねておいて、物置き部屋みたいな感じのも再現できるわけや。よし。焚き火の台所が空き部屋になった。急激に暗くなった。やっぱ大事やね、明かり。よし、これで完成するはず。はず。ね。どこ行った？これか。ちょ、見えないんだ。吹き出し超邪魔なんだ。見えねえっつーの。大丈夫？大丈夫？いけてる？いけてねえ。この辺？どこだよ？ここ？どこなの？どこなの？こっちへ行ったら大丈夫ってことか？あ、この辺？いけたいけた。設計図、ノリンの設計図が完成した。イェーイ。空き部屋が院内食堂になった。院内食堂やって。すげえかっこいい。お、来た来た来た。うおー、すげえって言う。なぜエール？ああ、アイナ様、病というのは恐ろしいものですね。しかし、不謹慎かもしれませんが、私はとてもやりがいを感じています。表情が軽くなった時のあの笑顔、病気が治った後の嬉しそうな姿。病と戦うことは辛いことかもしれません。でも私はそんな患者様を見るために頑張ります。さっき聞いたんだ、それ。ね。違うって。あのね、ちょっと乗いてくれないかい？そうそう。やっほーい。ついに調理部屋を作ってくれたんだな。俺だって実際考えたんだぜ。もういっそ生で魚を食っちまおうかなって。いや、調理用焚き火はずっとあったんだからさ、そこで焼けよ。けど俺にその勇気はなかったのさ。へへ。笑ってくれよ、情けねえやつだって。だが待った甲斐があったぜ。これでやっと魚料理にありつけるってわけだ。なんだ、調理施設さえあれば作れるっていうのは意味がわからないぞ。そうそう、魚ってのは栄養満点でな。病気の患者にも役立つ食い物のはずだ。魚料理を作って、病室の患者たちにも食わせてやってくれよな。わかってるよ。っていうか、すでにさ、イワシの炭焼きあげたと思うんだ。ん？何を今更患者を気遣うようなことをだって？あゆな、お前ってたまにツッコミがきついよな。まあ私はそんなツッコミはしてないんだけどね。赤い油10個もらった。イエーイ。
ということで、今回はこの辺で終わっておこうかなと思います。いいね、今度からこの閉める場所にスライムの風船があるってことで私が見えなくなるこういう感じ。あ、ちなみにこれ釣り上げてスライムが引っかかったんやけど、その釣り上げたスライムをやっつけたらスライムのゴムっていうアイテムが取れて、それで思いついたっていうね。ちょっと吹き出しがすごく邪魔だけど、まあ今回はこの辺で終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローよろしくお願いします。ツイッターの方は動画を見てきましたと一言くだされば、私の方からもフォローを返させていただきたいと思います。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。そろそろね、あの3人の漢字たちも治らんだろうか。